スマホ爆発。最近オンライン授業を行う学校も増えているが、その最中に起きてしまった出来事。昨年末からベトナムのある学校でもオンライン授業化が進んでおり、その学校に通っていた11歳の少年はスマホを用いて自宅から授業に参加していた。するとこの時、少年が使っていたスマホが前触れもなく突然爆発。服が燃え、そのまま帰らぬ人に。使っていた機種やなぜ爆発したのかについては公表されておらず、警察は捜査を継続中とのこと。